どうも、あきです。プロスペースやっていきましょう。はい、というわけで3時の更新の後、ちょっと通信が悪くてなかなかゲームに入りづらかったんですが、なんとか安定した接続ができるようになってきましたので、今回はこちらのプロスピコロシアム早速やっていきたいなと思います。はい、初見プレイですね。で、その前にと、はい、昨日育成かなり頑張りまして、ついにいろんな選手ね、特殊能力しっかりと上げて、まあ、完全体に仕上げてきました。はい、ギータ、そして、セイヤ、さらにはロペスといったところをね、昨日しっかりとね、育ててきたので、これでですね、今回のイベント全力で挑んでいけるんじゃないかなと思います。まあ、またオーダーの紹介とか同地チャレンジとかは後日ね、動画でどんどんやっていくことにしましょう。今回はとりあえずね、プロスピコロシアムやってみましょう。さあ、まあ昨日からお知らせが来ていたので、もう理解はしているんですが、実際やってみてどんな感じになるのかなというところですね。かっこいい、かっこいい、演出かっこいいね。さあ、というわけで同じグループになった皆さん、よろしくお願いいたします。皆さんよろしくお願いいたします。はい、試合スケジュールがこんな感じで見れてと。はい、ほうほうほう、 OK。 まあまあまあ、もう早速ね、あんまりもう気負わずにやっていこうかなと思っています。まあ、というのもですね、今回どちらかというと累計が美味しいじゃないですか。なんで、どんなに下手でも、こう、ちゃんとやってればね、閲覧区契約書もらえますよと。まあ、ランキング報酬で、その、なんだろうな、OB の選手とかっていうわけではないので、もう気楽にやりましょう。ただ、もし1位になったら10万コイン。そして、3万スピメダル。これは嬉しいですね。コイン10万も一気にくれたらね、本当に富の試練やる時間どんだけ節約できるんだっていう話ではあるんで、まあ、とは言いつつも頑張っていきたいなと思ってます。最初が、山田哲人選手からですね。で、イベントオーダー。こんな感じにしてます。はい、もう打ちやすい選手を基本は集めてますね。センター秋山選手、そして坂本選手のみ弾道がパワーヒッターじゃないっていう感じなんですけど、まあ、ここは2700で、この打撃能力ですからね。はい。まあ、問題ないかなと。まあ、ショート逆に僕パワーヒッターの選手とか育ててないので、これでいこうかなと思っています。で、逆に鈴木誠也選手もライトに入れられるんですけど、弾道ラインドライブなので、まあ、大谷選手がかなり個人的には打ちやすいので、だったら大谷選手でいこうかなと。まあ、そのような考え方ですね。で、キャッチャーはやっぱり古田さんじゃなく、今回は城島さん。はい。弾道が打ちやすいっていうのと、まあ、とにかくあとは打線を回すことですね。で、もう一つ、今回のイベントにおいて、もしかしてこれいいのかなと思ったのが、こちら。マー君なんかが持っている援護ですね。この特殊能力を持っているピッチャーを、使うっていうのは一ついいことなのかなと思ってます。はい。まあ、自分のチームのね、バッターの能力を上げられるので、これでまた、どんどんですね、自分が打ってない時も、他の野手陣が打ってくれて、打席がより多く回ってくるっていう状況になると思うんで、まあ、マー君なんかはね、今回、いいんじゃないかなと思ってます。まあ、あとは、こう、自分のチームと相手チームが戦うわけなんで、打ちにくいピッチャーを入れるとか、まあ、その辺ですよね。はい、もう早速やりましょう。で、本当は、9試合消化するまでイベントオーダーを変更できなくなります。大丈夫、行きましょう。今まだ同地チャレンジとかうんぬんで、実は、超周到精密化なんかが発動してない状況なんですけど、まあまあすぐやるから大丈夫、同地チャレンジまた。明日かな、同地チャレンジ動画出します。いろいろ。さあ行きましょう。ドンレミさん、よろしくお願いします。相手騎士だったかな、今。なんか演出はかっこいいですね。音今僕聞いてないんですけど、音どんな感じなんだろう。さあ、緊張するなぁ。緊張するなぁ。もう一発勝負ですもんね。はい。普通な感じかな。もう試練とかそんな感じなのかな。もはや。もはや試練とかそんな感じなんだろう、多分。騎士ね。うわぁ、これは打てない、さすがに。得意のボールでストライクを取りました。いったよ。ヒット数だよね。だからホームランじゃなくてもいいですよね。よしよしよし。だから初球カーブなんてさすがに打つのは違いますよね。はい。よし、テスト2打席目。うわー、伸びとコントロールが発動した。かなり落とされたぞ。打撃能力。いったろ、入ったろ。よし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 。でも、そうやって考えると、僕のこっちのチーム、全員特殊能力マックスなんで、僕のね、チームはなんといっても、一番のね、売りが、合計特殊能力レベルが360なんでね、
コンボも強くなるし、もう投手の得の発動しまくって相手のね打者の能力を落としてくれることでしょう。よっしゃ、育成頑張っててよかった。これあとはどれだけ集中力が続くかというか、どんだけ集中して毎日やれるかだな。よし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 、ナイスナイス。まあ弾道はもしかしたら高くなってもいいかもしれないですけど、結局僕は弾道がいい方がなんかライナーとかにならないんで、僕はね。バッター山田、今日はここまでホームランを含む猛打賞を記録しています。テストはちょっとミートが低いけど、まあ言っても B 後半ありますけど。素晴らしいホームランが飛び出した。うわ出たよ、阪神小原投手。ムービングファスト打ちにくいな、この勢いをどっち曲がるか分かんないですからね。うわ嫌だな、桑原。桑原あんま好きじゃないな、今思うと。これこのあれにおいては、うわくそ、うわ惜しいけど、まあこれ桑原投手皆さん入れるといいかもしれないですよ。僕はすごい、あのなんだろうな、どっち右に落ちるか左に落ちるか分かんないんで、今のもタイミングはいいんですけど、その微調整の部分で 100% ヒットにっていうのはちょっと難しいピッチャーなんじゃないですか。おいいね。いやまあまあバッティング調子いいですけどね。まあでも絶対10割っていうのは無理だと思うんで、さっきみたいなショートライナーみたいなのはですね、時折出てくるのかなと思ってますね。はい、まあでもとりあえず1戦目まあまあいいんじゃないでしょうか。あとはこっちのやっぱチームが強いと、それだけね打席数が回ってくるっていうことになると思うんで、うんうん、4安打2発4打点の大暴れ。注目のランキングはこちら、僕しかまだやってないですね。はい、というのもちょっと今接続状況が悪かったみたいで、それが治ってすぐに動画撮ってるんで、まだ僕しかやってないと。ちなみに僕は談合とかはね絶対やらない、もう全力でやるんで、そこだけはね皆さんよろしくお願いしますよ。はい、全力でやっても下手くそなんでね僕は。さあちょっとなので怖いのが、また騎士か、みんな騎士好きだな。ちょっと怖いのがこの秋山選手、坂本選手っていう弾道がパワーヒッターじゃない人たちですね。まあただ2700かつミートめっちゃ高いんでね、能力は、能力的にはミートはめっちゃ高いんでね。バッターは2番に入っている秋山、バファローズ見事先制点を挙げています。日産先ほどは鮮やかな先制点ですね。チェンジアップカーブスライダーです。そうですね、理想的な形ですよね。さあこの勢いをこれがね超えてくれればいい、あよかったよかった、超えてくれればいいんですけど、このパーヒッターじゃない人たちのあの弾道だと正面行っちゃうとあれただのライナーになるんで、あやっぱパーヒッターの方がおすすめできるかな、スピリッツよりも。そう考えると、ツーアウトながらなおもチャンスは続きます。まあ1点でも多く得点しておくべきですから、今度はしっかりつなげる。よし OKOK、 いやいいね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 、本当にあの阪神桑原投手のムービングファストだけだな。まあでもあれもライナーだったからな、言っても。2番バッター秋山、いいよ、ああいうのは絶対あるんで、切り替えてね、あと集中して打っていくと。最初は変化球できました、得意のボールでストライクを取りました。インサイド落ちました。ここあんま打てるイメージがなかったな今の。これが3球目。よしよしよし、オッケーオッケー、ナイス秋山、ナイス秋山。二塁に向かいます。ワンアウトからランナー出塁しました。よし、しかもチームがめっちゃ打ってくれるから、打席がまだ4回なのに4打席目だぞこれ。さあ大量リード、さあ谷本、ここはまたチャンスになりました。うわ楽しいぞこれ、これめっちゃ楽しいぞこのイベント。よしオッケーオッケー、ホームランね打たないといけないっていうわけではないんで、そこは気楽でいい。まあリアルタイム対戦の生放送見てくれてる方はご存知の通り、僕調子悪い時はもう4試合やってヒット1本も打てないとこあるんですよ。ただ今日は集中できてるよ。今日はあータイミング早かった今のは。集中集中集中、今のはタイミング早かった、打った瞬間に思った。2番バッター秋山、先ほどライナーだけどね、ファーストライナーに倒れて、タイミング早かったよ、集中していこう。ツーアウトランナーありません。よしこれ入った、ライト下がって OK、 入りました。うんでもまああとはグループのみんながどれくらい打つかっていうところで、まあ最低限は今回も打てたのかな、とりあえず2試合で止めましょうか。はい、とりあえず最低限は打てたのかなと思ってます今回も。
あーまあせっかくだったらもうこれ全部やる？毎日全部やりますか？毎日全試合やりますか？っていう動画撮りましょうか。もうでもう逃げも隠れもしないぞ。みんな騎士じゃん。もう全部毎日動画でやるっていうのも面白いですね。せっかくだったらそうしましょうか。そうしよう。もう集中して。あ、でも今ちょっと動画切りたい理由が実はありまして、称号チャレンジをまだやってないんで、一部それやってからやりたいっていうのあるな。じゃないと今超周到精密が発動しないんで、ギータとかが同時になってくれればそれも発動するようになるんで、またもったいないですよね。チームがもっと強くなって、もっと打席が回ってくるかもしれないし。じゃあちょっと今回だけこれが最後にしましょう。明日から全試合やります。いや、ちょっともうちょっと育成やんないといけない部分があるからな。まあいっか、今回だけそのちっちゃい部分だけ気にせず全部やりましょう。じゃあ、いや、明日からの僕はもっと強いんですよというお話ですね。 OK。 で今筒香選手の守備を見て、例えばレフトのめっちゃ守備上手い選手とかだったら今の取れるかもしれないじゃないですか。とかっていう考えで言うと、守備もやっぱり捨てたもんじゃないなと。やっぱ菊池選手のセカンドとかって普通のセカンドじゃ取れない球さばくんで、その辺自分の操作ではないけど相手チームと戦うというのを考えると、ちょっとまた考えていきたいところですね。それはきつい。この2球はきつかった。今の両方打てない。バッターよく見ましたよね。集中集中。これは打てる。あー、チェンジアップ。よし、オッケー。いいよ。まだ2回しかボンダ打ってない。でも打てなかったのには両方理由があるんで、僕の中に。いいよ、ちゃんと理由まで分かってるから分析できる自分。危ない、これを振らないこと。危ない危ない、もうちょっと振ってた。絶対振っちゃダメ今のって。入った。うわー、ちょっと早いか。フェアになれ。よし、オッケーオッケー。ナイスナイスフェア。さあロペス選手もね、昨日育てたんで。お、特殊能力全部発動した。いやー、昨日試練大解放頑張ってよかった。2回解放させたんだ。めちゃめちゃ頑張ったんですよね昨日。よし、でロペス選手、僕シリーズ1の時使ってて特殊能力パワーヒー持ってなかったんで、弾道がすごい悪いイメージがあったんですけど、今ねパワーヒッターになってるんで、弾道持って特殊能力ね、全然イメージ変わったわ。すごい打ちやすくなった。昔はホームランちょっと打てないっていうイメージだったんですけど、今日は全然打てるイメージがある。よし、いいぞいいぞ、非常に調子いいぞ。よしよしよし。うわーってなると、待てよ、スピリッ、いやー、またじゃあ菊池雄星選手とかまだ特殊能力上げられてなくて、このオーダーに入ってないんですよ。菊池雄星選手とかの育成もやりたいな。まだ間に合ってない選手が何選手かいたんですよね。投手サボテ選手とかもまだですね、育成間に合ってなくて。うわ、東尾さんだ。喧嘩投法、喧嘩投法。ただ一応あれですね、今のところスピリッツは僕のチームの方がかなりマッチングした方よりはあるかなという感じもありますね。あと僕のチームのピッチャーは絶対打ちにくいですよ。特殊能力が発動するんで、打撃能力めっちゃ落ちるんで。東尾さん初めて打つな。知らない。こんな感じだ。ギター、ギターのホームランが来たー、来たー。いやー、ほんと昨日野手陣の育成頑張ってよかった。ギータ、ロペス、セイヤ、これは打たない。もうこんな難しいところはわざわざ打つ必要ないからね。ちょっと待って、1回の表だぞまだ。満塁ホームランで11点取ってやろう、1回の表から。よっしゃ1回の表から11点取った。やばし。1回の表に2本ホームラン打ったぞギータが。まさかの怪物だなギータ。やっぱギータは格別に打ちやすいっすね。よかった、久々にギータまたチームに戻ってきてくれて、あとは同地チャレンジ成功するのみ。もちろん、あべ、もちろん同地にならなくても能力上がるんでね、また今のチームよりも明日ね、明日のチームの方が強くなると。この動画撮ったらすぐにちょっと A ランクのレベルをまた上げてですね、同地チャレンジの動画撮ってやっていきたいなとちょっと思ってます。超楽しいぞこのイベント。ただこうやろう。よし、まあ、ただ今はですね、僕もすごい調子よく打ってますけど、
やっぱりリアルスピードになってきたときにね、どう対応できるかっていう対決でしょうね。そこまでにヒット数稼いでおきたい。リアルスピードになって絶対こんなに打てなくなると思うんで、本当にここで凡打をしないで、こう打席数をいかに稼ぐか、こういう球をいかにこう振らないか。打ちました。うわ、ちょっと待って待って待って、なんか動きがあんま良くない。ワンボールツーストライクです。よし、入った。打った、下がっていく、下がっ、入った、ホーム。よし、9割まで持ってきたぞ打率。ジャイアンツバッターボックスには4番柳田。先ほどの打席優勝するぞ、絶対1位取るぞ。もうもはやフォアボールのランナーが出ています。カミネロ、通信ファーストか。通信ファーストとか本当打ちにくいですよね。で、通信ファーストがあるっていうのを頭に入れとくと、今のストレートがどっちかなって悩んじゃうんで、まあ、結果今のライト前行ってくれたんですけど、あれをボン出しちゃうことがあるんで、通信ファーストとかも結構有効な変化球かもしれませんね。はい、とかっていう情報もお伝えしていきたいですね。さあ、ランキング動いたりしてないかな。まだまだ僕しかやってないですね。まあまあまあ、ちょっともうせっかくなんで、じゃあ全試合やりましょう。お、鍋球だ、鍋球。うん、よいしょ。本当はですね、なので今日今の段階でのリーグオーダーではサード宮崎選手が守っています。僕のミスターパワー型なので、本当はそこのサード枠、今ミート型じゃないとダメなんですよ。どっちチャレンジ終わってない今だと。バファローズの攻撃、リーグオーダーでは今宮崎選手がサードを守ってますが、やっぱり弾道的にミスターの方が絶対打ちやすいんで、打撃能力も含めて今回の、ね、イベントで言うと。さあ、坂本選手ですね。これがまた弾道が秋山選手と同じくパワーヒアーチストではないので、ただ別に坂本選手そんな打ちにくいイメージはないですけどね。逆にほら、うまい。いや、内角さばきの天才ですね坂本選手は。やっぱりこうなると、あのボンダ2個が悔しい。打率10割で終わりたかった今回の動画。先ほどの打席で先制となる。ボンダって言ってもファーストライナーとショートライナーですよ。バファローズ1点リード。これね、なんか僕の中でイメージが湧かないんで振らないです。あんまり得意じゃないコースかもしれないですね。よかったー。今のライト誰？せいやか。例えば今のが TS の中日福留選手とかだと取れると思うんですよ。適正 A、守備適正ライト A で。なんでその辺も難しいですね。なんで守備もなるべくはこう取っていきたいなと思いますよね。よ、危ねえ。ダメ、集中していこう。さあ、全部発動してくれた、ナイス。やっぱ特殊能力大切ですよ、プロスペース。コンボにもつながるし、能力ももちろん上がりますからね。よし、もらった、これ。あ、早かったか。相手も千賀だからな。フォークやめてね、ここでフォークはやめてね、千賀。よし、オッケー。よし、ここまでか。もう1試合あるか。まあでもとりあえず上々の滑り出しなのではないですかね、これ。はい、まあまあまあ、2つ、あ、もう1試合やるな。もう1試合いきましょう。最後は筒香選手なんで打ちやすいでしょ。相手が同じく DeNA の今永選手。あーちゃんさん5万9000かで、こっちが6万9000ぐらい。てことはチームスピリッツ的には今日戦った相手だと勝ちたいですよね。バッターボックスは6番筒香。さあ、行くぞ。ランナーを一塁に置いています。ギータと同じくアーチストね。こういう難しいのはもう打たない。手を出してきません。うん、この打席ゴロを打たすようなボールには気をつけて。打った。うん、オッケー。フェンス直撃。バッターランナーは二塁まで進みました。チャンスを広げていきます。これ、いやー、まさかと思うけど、最終日まで打率10割の人なんてさすがにないわな。リアルスピード入りますもんね。もしかしたら今日打率10割っていう人はいるかもしれない。あ、これやばい。よし、オッケー、ナイス。筒香のパワーがなかったら超えない可能性があった。ただのアーチストでは超えない可能性があるよ。ゲームは6回の表に入ります。さあ、田島投手です。
バッターボックスには6番筒香。シフト引かれるからな。もう先ほどの打席で勝ち越しとなるツーベースヒット。これ普段の試練だともう1球目から打つんですけど、ね、バファローズリードで迎える。うわー、このスプリット落ちたくないな実際。ダメ押し点の欲しい。3球連続スプリットだった。シフト引かれてる。しかもワンアウトです。まあまあこういうのはある。9割で終わろう。6番バッター筒香、こういうのはある。この回1点を入れています。さあ3点をリードし、なおも追加点のチャンスを迎えています。集中、ここで切り替え。10割打つゲームじゃないからね。うわうわ、シフト最シフト、今のもうライト前だと思った。シフト すげえ、筒香シフトすごい。くそ、シフトに最後やられたな。まあというわけでですね、ちょっと9割届かないぐらいでしたね。最後2つ筒香で打てなかった。まあなんでやっぱりでも今のも結局ライナー気味になっちゃったんで、やっぱり長打を狙っていくっていうのが一番いいですよね。冷静に考えるとアウトになったの全部内野へのライナーなので、やはり内野の頭をしっかり超えた弾道で打っていくっていうのが今回のイベントね、いいのかなと改めて思いました。まあでもそこそこのこうスタートは切れたかなと思うんで、明日からもね頑張ってやっていきたいなと思います。そしてまだ僕のチームはこれ強くなるんで、まだ長州と精密と超大胆不敵のこう一緒にね成立もできてないですし、まだまだ称号で能力上がる選手もいるので、ちょっと明日からもですね動画どんどん出していきたいなと、そして頑張って1位取りたいなと思います。というわけで今回もご視聴いただきありがとうございました。この動画が良ければぜひともチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。はい、というわけで皆さん一緒に頑張っていきましょう。まあね、別にそんなランキング低かったからってなんかが手に入らないみたいなイベントではないんですけど、楽しいですよね。そして10万コインっていうのもね個人的に結構魅力的なんで、10万コイン獲得頑張ります。また次回の動画でお会いしましょう。アディオス。